年寄りのじじいに仕事は任せられないな。優秀な若いのがいるから仕事のできない老害はクビね。覚えのないミスを責められた私が部長に告げられたのは耳を疑いたくなるものだった。ボケたじじいに給料なんて払えないんで、老いぼれはさっさと退職届を提出してください。これがドラマとかで見るクビ宣告っすか？哀れすぎますね。部長と部長自慢の新人が一緒になって笑い声を響かせる。こんな理不尽な解雇はありえない。私は日々真面目に仕事に取り組み、何の問題もなくこなしている。だが、新しくやってきたこの部長は、私が高齢というだけで無能と決めつけ、排除しようとしていた。許されることではない。自分がはめられたことも分かっていた。だが、この人のもとで働き続けていても、同じような濡れ衣を着せられ、責められ続けることだろう。そんなのまっぴらごめんだ。私は部長に従って退職することを決めた。あれ？こんなにあっさりやめてくれるんだ。もっと抵抗してくれないと面白くないじゃん。どこまでも頭の固いじじいだよな。二人は最後まで嘲笑っていたが、それを無視する。どうせ笑っていられるのは今日までだ。私に泣きつき、土下座をして謝罪することになると分かっていない。転落人生が始まった二人を背に、私は立ち去った。私の名前は林博明。定年退職後に再就職し、システムエンジニアとして働いている。もともと新卒で入社した会社でも SE として定年まで働いていた。同じ会社で定年になるまでシステムを作り続けていた私は、それなりに信頼を集めていたし、仕事に対してもやりがいを感じていたのだ。定年を迎えて、これから何をしていこうかと考えた時も、パッと頭に浮かんだのは、やはりパソコンだった。何十年も一緒に過ごしてきたからこそ、パソコンなしで生きていく人生が想像できなかったのだ。それにしても、定年を迎えた人間を再び雇い入れてくれる会社があるだろうか。不安に包まれながら求人情報を探してみると、やはり求められている人間は若い世代が圧倒的だった。しかし、救世主というものは人が落胆している時にやってくるものだ。ある縁をきっかけに、現在勤めている会社に再び採用してもらえることになったのだ。日本ではそこそこ有名な企業であるため、初めは驚いた。一つの会社で長年システムを作り続けていたという実績が評価されたらしい。何事も長く続けておくことはいいことなんだなと痛感しながら、私は新しい会社の門を叩いた。会社はとても現代風の会社で、服装は自由だった。座席も一応個人用デスクが用意されているものの、そこで仕事をしなければならないという決まりはなく、自由に使えるワーキングスペースがあって、その日の気分によって変えていいというシステムだった。前にいた会社では、1年に1度ほど席替えがあった程度で、座席が定まっていないというのは、私にとってあまりにも斬新すぎたのである。この制度で人間関係やっていけるのか。SE はパソコンに向き合っている個人戦かと思いきや、実はそうではない。話し合いながらシステムをよりよく進めていくコミュニケーション力も必要なのである。私が抱いた不安は入社して2週間も経たないうちに払拭された。席が自由だからこそ話し合うときは集中して話し合う。
作業に集中するときは分散するという魔法のような法則で仕事がとてもはかどるのだ。林さん、このシステムってどういう発想で作られたんですか？過去に作ったシステムを知ってくれている社員さんがいてくれて、こういう話で盛り上がったり、同じシステムを作っているメンバーでお昼を食べたりと、これまでにないようなオフィス生活が待ち受けていたのである。慣れるかどうか不安に感じていたのが嘘のように充実していて、私は第2のライフステージを存分に堪能していた。部長の水島部長だ。効率よく仕事をしていけるよう改善していくからそのつもりでいるように。私が今の会社に入社してから2年が経ったある日、私たちの部署に新しい部長として水島という男がやってきた。一番初めの自己紹介から全員と距離を取るような発言をしたことに驚いたが、他の社員たちより年齢が近いように感じていたため、うまくコミュニケーションをとっていきたいと考えていた。しかし、私のそんな願いはあっけなく崩れ去っていったのだ。年寄りは出しゃばってくるなよ。新システムの会議が開かれて改善点を洗い出していく場面で私が発言しようとすると、水島部長が突然話を遮ってきた。それからというものの、水島部長は私のことをただの老害と思っているらしく、会議では発言権を失い、絶対に一人では終えられない量の仕事を割り振られたりもした。明らかにターゲットにされてしまったのである。林さん、この量えぐくないですか？尋常じゃないと思ってるよ。でも終わらせないとな。お手伝いします。私も。こんな量ありえない。分担したら早く終えられるから頑張りましょう。不幸中の幸いだったのが、周囲の社員たちが合間に助けてくれていたことだ。みんなもそれぞれの仕事が割り振られているにもかかわらず、私のことを気にかけてくれてるのだ。みんなも大変な時なのにありがとう。本当にありがとう。私はただ感謝の気持ちを伝えることしかできず、仕事を片付けていったのである。やりがいを持って働いていたはずが、いつの間にか水島部長から目をつけられないように、密かに仕事をすることに力を入れるようになってしまっていた。中原っす。よろしくおなしゃす。そんなある日、どうやって入社試験に合格してきたんだと思うような態度の人間が入社してきて、私たちの部署に配属された。ここ席自由なんすか？最高じゃないすか。その喋り方はどうにかならないものなのかと思っていたが、そんな発言したら周りの社員からも老害認定されてしまうのではないか。そんな不安がよぎり言い出せなかった。あんたが傭兵おじさんから聞いてるよ。じじいがめんどくさいって。ほら、会社でおじさんって言うんじゃない。悪い。でもさ、本当に思ってた以上にじじいだね。目の前に本人がいることをあえて楽しんでいるような口調で煽ってくる中原と、それを止めようとしない水島部長。後から他の社員から聞いた話によれば、中原は水島部長の甥っ子だそうで、部長がコネ入社させたらしかった。やっぱりなあ。私はもうため息しか出ない状況になってしまっていた。おい、林、どうなってんだよ。中原が入社してしばらくが経ったある日、突然オフィスの端の方から水島部長の怒号が飛んできた。最近では毎日の恒例行事になってきていたから、あまり気にせず仕事をしていた。聞いてんのか、林。おい、こら。あれ？いつもよりもしかして怒ってる？そうっぽいですね。
何かタスクで抜け落ちてるのがあったとかですか？私はすぐに今残っているタスクとその期限を確認する。いや、締め切りを過ぎているタスクはないよ。昨日手伝ってもらったのがギリギリだったくらいだ。ますますわけがわかりませんね。感情によって怒り方変わるならかなりめんどくさいですよ。本当にそうだよな。上司の感情に振り回されるのはもうこりごりなんだよ。前の職場にいた私の若い頃の教育係だった上司がまさにその時の感情に任せて怒号を上げるような人間だったのだ。その教育係と部署異動で別れてからは遭遇していなかったから、久々の水島部長に私は再び嫌気がさしてきていたのである。俺だよ。どういうことなんだよ。これとは、他部署から頼まれていたシステム変更だ。なんとボケているんだ。そんな話は聞いたこともなかったが、水島部長は資料を私に叩きつけてきた。資料の内容によると、社内の受発注を受け持っている部分のシステムで、ここが変更されていないがゆえに作業が滞ってしまっているそうだ。期限は昨日までのものだったのに、お前は何をしているんだ。私は知りません。この話は今初めて聞いたものです。何？この後に及んで言い訳しようとしているのか？そう言うと、水島部長は私のデスク周りをくまなくチェックし始めた。ああ、ちょっと勝手に。うるさい。デスクの引き出しまで勝手に開けてチェックする。見られて困るものは入っていないが、このデスクは一応私に与えられたものなので、それを勝手に漁られるのは気分がいいものではない。あった。引き出しの奥の方から書類を取り出してはチェックしを繰り返した水島部長が、お目当ての書類を見つけたのか北総 M。初めて知った？このデスクの奥に該当の依頼書があるっていうのに、そんな冗談通用しねえんだよ。そんな、ありえません。定期的に作業する場所を変えていることもあり、書類を引き出しに入れるようなことはせず、納期ごとに色分けしたファイルを用意して収納している。引き出しにそんな大切な依頼書が入っていることはありえなかった。移動式だっていうのに書類を引き出しに入れたりしません。よく言うよ。最近ずっとこの席使ってただろうが、もう年寄りに仕事は頼めないな。おい、中原くん、これ代わりにやってくれるか？水島部長はそう言って甥っ子を呼び出すと、依頼書を渡して中原にその場で作業をさせた。作業自体はとても簡単で、プログラミングの初手といった作業だったから、中原でもすぐに対応できるものだった。さすがだ中原くん。君は吸収力が違うね。やっぱそうっすよね。俺できちゃうんで。それに比べて、まともに仕事できない老害はクビだ。はい？聞こえなかったんですか？クビ。あんたみたいな老害はクビです。これがドラマとかで見るクビ宣告っすか？哀れすぎますね。草。だよな。俺もなんだかんだ初めて言ったわ。お前も言っとけ。水島部長は人にクビ宣告するのを楽しんでいる様子だった。いいんすか？おじさん面白いっすね。じじい、残念だったな。クビだって。身に覚えのない案件で問い詰められて、最終的になぜか2人からクビ宣告までされてしまった。中原はとても嬉しそうに
ニヤニヤとしながらこちらを眺めている。はめられたことは間違いなかったが、もう反論する気にもなれない。このままここにいても、ずっとありもしない失態の濡れ衣を着せられるのかもしれないと思うとうんざりしたし、もうここにいる必要はないと思った。わかりました。これまでお世話になりました。認めんの早くね。もっと私はやってないとか反論してくれないと面白くないじゃん。確かに、その方がリアリティがあるのにな。たく、どこまでも頭が固いじじいだよな。後ろからバカにしている言葉の数々が聞こえてきていたが、私は早々に荷物をまとめて会社を後にした。相当なストレスだったのか、会社を辞めてきてからの睡眠の質が格段に上がった。こんなに眠れたんだ。新しい仕事はまた探さないといけなかったが、それでも心は晴れやかだったのである。数週間後、ようやく仕事のめどがつきそうだと思っていた矢先に、前の職場から電話がかかってきた。至急本社に来てほしいという内容だ。もう辞めた身だから正直行く気にはなれなかったが、社長も呼んでいると聞くと断れなかった。ああ、来てくれてよかった。申し訳なかった。申し訳なかったっす。助けてくれよ。久しぶりに会社に訪れると、水島部長と中原が駆け寄ってきて謝罪を始めた。状況が全く理解できずに目が点になってしまう。あんたが辞めてからシステムがうまく稼働しないんだよ。稼働できないとクビだって社長が言うからさ、どうにかしてよ。そうだ、どうにかしてもらわないと困る。早くこれでどうにかしてくれ。水島部長はそう言うと、社用のノートパソコンを私の前に叩きつけた。その前にはっきりさせないといけないことがあると思うんですが、私はそれを一別し、二人を睨むように見る。泣き疲れたからって、はい、そうですかと作業するわけがない。私の引き出しに勝手に書類を入れて、さも私が忘れていたかのように装う計画を立てたのはどちらですか？二人はかなりドキッとした様子でこちらを見つめていた。そんなことありましたっけ？中原はとぼけたふりをしてごまかそうとしたが、私が視線を外さずにずっと黙っていると、今度は水島部長が口を開いた。もうとぼけても無駄だな。白状する。こいつだ。こいつがお前の引き出しに書類を入れた。ちょっと、確かに実行したのは俺だけど、そもそも言い出したのはおじさんじゃないっすか。はあ？俺は何も言ってないぞ。私が黙って聞いている間に、水島部長と中原は言い争いを始めた。正直、どちらも同じだと思っているから、どちらが悪いかを問おうなんて考えていない。私が咳払いをすると、二人はまた萎縮していたが、すぐに水島部長が土下座を始めた。本当に申し訳ない。全部陥れようと計画してやっていたことだ。申し訳ない。ほら、お前も。申し訳ねえ。水島部長に続いて中原も土下座してきたが、さっきまでの態度と明らかに異なっている様子に私は疑問を持った。すると、かすかな声で水島部長が中原に対して言葉をかけているのが聞こえた。もう少しの辛抱だ。老害はこういう謝罪に弱いからな。中原からは密かな笑いをこらえる声も聞こえてくる。耳まで悪い老人と思っているらしい。私は決心した。聞こえていないと思ったら大間違いですよ。
そんな年寄り扱いしないでもらいたい。そもそももう退職した身にシステムを触れなんてセキュリティ的にありえない。お断りします。二人は一気に顔を上げると顔面蒼白になっている。そんな薄情なこと言わなくてもいいじゃないすか。薄情？どこが薄情なんだ。セキュリティから考えて当たり前のことを言ってるだけです。私の言葉に二人は渋い顔をする。そこに追い打ちをかけるように決定打となる真実を教えてやった。あと、あのシステムの特許は私が持っています。特許の話をした瞬間に水島部長が大きな声で驚きの声を上げる。聞こえなかったですか？特許は私が起業した会社に持っていくことになったので、御社では使えませんよ。なんで？うちのシステムっすよね。中原は何も分かっていない様子で、なんでと言い続けていたが、水島部長は察したようで天を仰いでいた。では、この後会議がありますので、私はこれで失礼します。去っていく私を中原は追いかけてこようとしたが、水島部長が静止したようだった。私はそのまま社長室に向かった。成功しました。本当にありがとうございます。成功したか。あの二人のことはあとは俺に任せてくれ。それにしても君の息子まで才能の塊だなんて驚いたよ。私がさっき二人に言っていた起業したというのは嘘で、実は私の息子が経営しているシステム会社に就職したのである。もっとも、私がシステムの特許を持っているというのは事実で、その特許は息子の会社に所有を移していた。その方が将来的にもいいだろうと思ったからだ。私は水島部長と中原に首を宣告されたとき、密かに社長に相談していた。もともとこの会社のシステムのすべてを作ったのは私で、その成果を認めてもらえていたからこそ、この会社に再就職するという話をもらえていたのだ。事情を知った社長は、その二人に仕返しするなら協力するぞと言ってくれた。息子の会社に権利を集めるのも社長のアイデアだった。水島部長と中原が気づかないうちに、社長は私の息子の会社とライセンス契約を結んで、2人の周りだけシステムが稼働しないように一時的に設定し、その他の業務では滞りなくシステムが使えるようになっていたのである。それにしても、社長の考えるアイデアにはいつもあっと驚かされています。そりゃ、やられた分はやり返さないと面白くないだろう。社長なのにこんな考え方でいいのかとも思ったが、少なくとも私は救われた。そして業務も問題なく遂行されているのだから問題はないのだろう。では、先ほど伺っていた改善点、早速修正に入りますので、ここで失礼します。ああ、頼んだ。君にシステムを任せていたら安心だ。私は社長の期待を背負って社長室を後にした。その後、水島部長と中原は嫌がらせや依頼書を隠すなどの行為が業務妨害であると認定されて、会社を懲戒解雇処分となったそうだ。一度仕事で会社を訪ねた際、元同僚が水島部長がコンビニでバイトをしているのを見たと話していた。人相が変わるほどとてもやつれていたそうだ。プライドの塊のような人間だったから、さぞ心が折れているんだろうなと思うが、こちらからしてみれば自業自得な話だ。私は切り替えて彼らのことは忘れることにした。
息子の会社に戻ると、息子世代の社員たちがたくさんいる。これまでの会社よりベンチャーだからこそ、若さゆえの活気にあふれているのである。その分ついていくのが大変だが、まだまだ落ちぶれるつもりはない。老いぼれなんて言われないように頑張ろうと心に決めた私は、若い社員たちの中でガツガツと仕事に励むのだった。